腰の疲労はかなり改善されてきたんですが、膝の方は良くはなっているもののまだまだ痛みます。まだまだ焦ったらダメな段階です。芝生流しから念入りにしっかり温めて、決して膝の状況を悪化させないように細心の注意を払ってからマーク層へ突入です。そう、この日もしっかりアップで体を温めれば膝の痛みはほぼ皆無です。しゃがんでから立ち上がるとミシミシと痛むのは相変わらずですが、走る分にはあまり影響がないようです。不思議な膝になりました。ただ、しばらく休んでいたおかげで体が重い上に速い動きに対応できなくなりました。走れるようになったとは言っても、もちろんマーク層の本数は控えめです。目的はストライドを取り戻すためなので、しっかり加速して急速強のマーカーをしっかり真上から乗り込んでいくように意識しました。魔人のマーク層は30メートルの加速区間を設けています。マークを置いてある区間は20メートルから30メートルで、マークを置いてからも30メートルほど走っています。もちろんマークがある想定で走りを固める意識で駆け抜けています。足先だけでストライドを伸ばそうとすると絶対に無理。もっと根元から大きく動かして、小さなコンパスを大型化しないといけません。とはいえ、今の筋力でピッチを落とさずに、どこまで伸ばせるか。伸ばしてしまうと戻せない。そんな状況と葛藤しつつ、まだまだ試行錯誤は続くのでした。気持ち的にはもう1セット突っ込みたいのですが、腹八分で抑えておきます。やっぱり膝が怖いんで、早く膝を気にせずに練習できるようになりたいですね。締めは久しぶりのガチ300メートルです。走り出すギリギリまでビビってしまう癖が、しっかり復活してしまいました。不安だの怖いだの言ってる時間ないんですけどね。実際、走り出してしまえば、死の後の言ってる場合じゃなくなるんで。結果は41秒1だったんですが、現状でこれなら満足かなと。ラストの100メートルはかなりバテてしまいましたが、入りの足運びやコーナーの感覚は、とても良い感じでリラックスしたまま、設定のタイムで入ることができました。筋力と走り方の融合をもっと進めていくことができれば、まだまだタイムは伸ばせる自信があります。これからに期待を持てるし、まだまだ楽しみですね。